おうありがとうよなんか照れるな昔からそれほどダチが多い方じゃねえしこんなに大勢からおめでとうって言われんのは初めてだ今日は話したことねえやつまで誕生日を祝ってくれて正直戸惑ってるまあこんな目立つ格好してうろついてりゃ祝ってくれって言ってるようなもんだけどな 朝はラギー先輩に普段からでかくて目立ってるのに今日は一段と目立っちゃってまあってからかわるあ今日弟と妹から寮にバースデーカードが届いてたおめでとうって言葉と俺が故郷に帰ったら一緒にやりたいことが書いてあったないくつかあったが。 一つはスキーだな弟とは毎年山頂から滑ってて今年もやりたいらしいけど7歳の妹が私も一緒に連れて行ってってせがんでてよ山頂から一気に滑り降りる爽快さを妹にも味わわせてやりてえとは思うんだがスキー板を担いで登るから上に行くまでがかなりハードなんだよなカードにはいつも2人だけで楽しんでずるいとも書いてあって まあ言ったぜ7歳の体力じゃまだ心配だから連れていけねえ連れていってやりたいのは山々だが俺だって山頂から滑れるようになったのは10歳過ぎてからだ少し年が離れてるからな弟とは5歳妹とは9歳離れてる弟は今年ミドルスクールに上がるんだがどんどん生意気な口聞くようになってきやがった昔は どこまでも俺の後をちょろちょろついて回ってたくせになまっ少しくらい生意気な方が兄貴としても張り合いがあっていいかなか,からかうんじゃねえ スキーとかアイススケートとか一通りやったが一番得意なのはスノーボードだそうだな一筋縄じゃいかねえとこが気に入ってるスノボは板が一枚で動きを制限されるからスキーやスケートよりバランスを取るのも難しくてよ実際最初の頃は転んでばっかだったぜまっ 今はそれなりに滑れるようになったけどな最近はハーフパイプってのにはまってて知らねえか半円形に掘ったコースを滑りながらジャンプして回転したりポーズを決めるやつだ今はジャンプ中に板をつかむグラブって技を特訓してるそういやスノボには変な技名もあるんだぜローストビーフとかチキンサラダとか なんでそんな技名が付いてんのか知らねえけどようまそうだうなだろあ,ああなんか腹が減ってきたなさっさとインタビューを終わらせてパーティーの料理食いに行こうぜ。 意識は普段通りだがいろんな感覚が敏感になるの一番大きく変わるのは嗅覚で人間の姿の時より何倍も鋭くなるぜ山のふもとからてっぺんにいる獲物の匂いを嗅ぎ分けたり地面に残った匂いから誰が通ったか見当をつけたりできるんだおかげでクマみたいな危険な動物が近づいてくるのも事前に察知できる便利だろ 実は嗅覚が良くなって困ることもあるんだけどよ強い匂いが近くにあると頭がクラクラしちまう香水とかの人工的な香りは特に苦手だぜ人の多い学園内はいきなりどんな匂いに遭遇するか分からない変身するときは気をつけねえとなえ他にもかああそうだな 走るのはオカミ姿の方が断然気持ちいいぜ時速60から70キロで走れるから同じ時間でも変身してる方が遠くに行けるし走る速度を利用すれば10メートル超えのジャンプができるのも気に入ってるああ辺り一面に雪が積もった銀世界を力いっぱい駆け回る時なんか最高の気分だだが雪山には 狼に変身してても飛び越えるのが難しい崖もあるソリが落ちとって話も聞くしなそれに変身してる間はずっと魔力を消費し続けるんだいくら身体能力が飛び抜けてたとしても油断しないようにしねえと。